うち、ちょっと待っててね。僕さ、ちょっと車来て動物園に行きたいんだ。じゃあ回ってからだね。来た。着いたぞ。よし、行くぞ。よし、乗るぞ。キリンさんだ。一緒にこの車乗ろう。乗り換えよう。いっぱい動物がいる。一人ずつ、次は。できた。もう一回やろう。あと一回。